口はぶかです。ここが口はぶかの漁港です。待合所からずっとこう歩いてきて、階段を降りて、この先端側が、谷口造船さんの乗り場で、この手前にこのちょうど角のところに磯みたいなのがあるんですけど、この磯からは下谷さんの船が、乗り場になっています。で、港を出てずっと行きます。で、まず、大島があったり、でこうぐるっと回っていたら大津戸とか時の片早とかがあったりします。で、まあ森とかがこういろいろあるので魚もいつきやすいところになってます。で、大坪はこの手前に姿勢が姿勢というか溝があるんで、ここを釣ったり遠投してイサギを釣ったり、この辺イサギを釣ったりもできます。浅い時は1キロ半とかでも食えますし、深ければ5キロとか6キロぐらいでも船付きどこ？船付きはここの角になります。この足元も結構ずれるんですけど、サラジが強すぎて仕掛けが入れにくくなっているので、まあサラジが弱い時とかは狙えると思います。あれ、この辺りも三の字とかゲドが多いんですけども、ずれも見てます。ここは風裏、北西がこうなるんですかね。ちょっと横からの風にはなるんですけど、こうなるんで、まあ、風が弱ければ全然釣りは大丈夫ですけど、北西の風がめちゃめちゃ強いとちょっと横風になりますね。こういう向きなんで。